紙パック式掃除機は紙パックを変えたばかりでも繊維の隙間にゴミが詰まり、吸引力が急激に落ちていく。それは目詰まりで空気の流れをせき止めてしまうから。ダイソンは違います。強力な遠心力で空気からミクロのゴミまで分離する特殊なテクノロジーを実現。フィルターや紙パックの目詰まりがないので吸引力は決して衰えません。ダイソン、吸引力の変わらないただ一つの掃除機。